久保さん、人見知りですか？人見知りね、人見知り、人見知りでいいんじゃないですかね。別にだって人と会わないもん、久保さん。人とはね、僕のね、動画良かったなと思うのが、まあ動画で顔さらして本名をさらしてるんだけども、結局人と会わないんですよね。カメラに向かってただ独り言喋ってるだけなんで。だからね、そうそう、以前その、なんだ、ユーストリーム放送をしてた時って、僕まあスマホがなかった時代ですね。もうパソコンから、なんかその、ライブ放送してたんですよ。でパソコンからライブ放送してる時って外でもね、パソコンこう持ってね、パソコンこう持ってライブ放送してたんですよ。だけど誰も見てないですね、僕のこと。そりゃそうですよね、パソコン持って歩いてる人、終了ですよね。まあちょっと振り向くかもしれないけど、そんなに気にしてないっていうね。そんなに気にしてないんですよ、自分が気にしてるだけであって。そう、なんでとりあえずヤギ見ましょうか。久保さん、ヤギ、はい、ヤギです、どうも、はい。やっぱ田舎っつうのはね、ヤギがいるんですよ。 そこら中にヤギがいるんです。そこら中に久保さん、田舎っつうのはヤギがいるんですよね。ヤギがいます、ヤギが、ほら、ヤギが、おお、ヤギがいるんですよ、そこら中に。ヤギがめヤギがいますね。そう、これね、線路のこっち側にいますからね。線路のこっち側にいるってすごいっすよね。まあ、東京じゃありえないですよね。東京じゃありえないですよね、この感じ。めー、田舎だ。まあ今回ね、まあちょっと余談長くなっちゃいましたけど、まあお金持ちになる方法、お金持ちじゃないな、何しようかな。まあ自由に生きる方法とかにしましょうか。自由に生きる方法、これはもう単純に収支と出資、あ、違う、出資と収支、まあその入ってくるお金と出てくるお金のバランス感覚なんですよね。そう、だから20万でもね、まあ手取り20万でもなんかその少ねえみたいなね、あるじゃないですかね。でもそのバランスだと思うんですよね。仮にね、固定費が5万円ぐらいで抑えられるんだったら15万使えるわけじゃないですかね。5万で抑えられるんだったら、だからお金ないのに固定費 あるみたいな、高いみたいなね、それはきついですよね。まああとはその時間的ゆとりですよね。だから僕はもう情報発信しかないと思うんですよね。全国どこでもできるし、別に歩いててもできるし、動画撮れるしね、今。昔はね、こんな撮れなかったっすよ。昔はライブ放送するときもパソコン持ってこうやってましたから。今はすごいありがたい時代でございますよ、本当に。こんなね、ビデオカメラがこんなちっちゃいんですよ。4K 撮れるからね。ありがたい。だから別にその散歩しながらでも撮れるし、散歩中にも撮れるし、移動中車運転してでも撮れるし、そう、僕はもう情報発信しかないと思いますね。しかも情報発信のいいところっていうのはお金がかかんないんですよ。本当に金かかんない、本当に金かかんないんで、久保さんいいっすよね。本当金かかんない。だからね、YouTube ありがとうですよ、本当に。
なんでやらんのかなと思いますよね。お金かかんないのでできるのに。お金かかんないでできるんですよ、これ。すごないですか。こんなね、ありがたいことってあんまないですよ。久保さん、田舎ですね。田舎ですよ。田舎、田んぼ。なんか空がいい感じじゃないですか。空が、はい、あ、もうマイク入ってるな。これちょっとね、初めてね、ちょっとあの iPhone 13で初めてちょっとあのアプリを使って今発信あの撮ってるんで、いやー綺麗っすね。そう、鹿児島いいっすよ。鹿児島、鹿児島いい。いや、田舎にね泊ま、田舎に暮らした方がいいと思いますけどね、本当に。田舎に、まあちょっとね電車は不便ですけどね。電車ないんで電車1時間に2本ぐらいだからね。まあ車、軽自動車とかあれば十分でしょ。まあ原付でもいいし、まあチャリでもいいし、チャリが一番いいですよ。ガソリン代かかんないし、自動車税ないしね、自転車税ってないですよねチャリがね一番コスパいいですよね。田舎でチャリがいいんじゃないですか。なんかあの3、4を売ることを決めてから、まあ、あんま乗りたくないんですよね。走行距離あんまり稼ぎたあの走りたくないっていうのがあって、そう、最近ももっぱらチャリですけど、健康にもいいしね。だからまあほんとね、まあ久保さんも僕もそうですけど、久保さんもね都会、あの都市ではないわけですよ。でも別に変わんないですよね。昔はあの広島中心街のねあそこにいましたけど、久保さんのとこもね、まあ一軒家結構ありますけど、まあ、まあ田舎の方ですよね、どちらかというと。ほんと変わんないですから、マジでどこでやっても変わらんので。本当ね、東京出るときね、すげえ言われましたけどね。吉野さん、鹿児島行って本当大丈夫ですかみたいな。5年経ちましたけど、逆に5年経った今、皆さんに大きくお伝えしたいのが、東京いらないですね。いらないというか、その東京じゃなくてもいいよねっていう、別に。だから本当ね、まあ、地方のね、本当にそのなんだ、安いとこ探せば2万とか1万とかありますからね、家賃。そう、だからそこでなんか、そこで軍資金作ればいいじゃないですか。3年ぐらいそこでやって、ネットでね軍資金作った後、じゃあちょっとね、まあ1万円じゃなくて5万円ぐらいのとこ住んでもいいだろうし、ここら辺で5万円出したら、ね、まあまあのとこ住めますからね。普通におしゃれなとこ住めますよ、ここら辺で5万円出せば。てかね、ここら辺でね8万円がないんですよ。8万円で探すとない。びっくりしましたね。8万円で探したら一軒家出てきたからね。そう、だから東京8万円なんか当たり前じゃないですか。8万円ないですからね、ここら辺。そう、だからほんとね、なんか人生のまあ数年、なんかあの、まあちゃんとなんか、まあ80年ぐらい生きるとするならば、なんだ、1年頑張って貯金して200万ぐらい貯めるじゃないですか。で、200万ぐらい貯めたら、2年ぐらいそのね、家賃1万とか2万のとかでいけるじゃないですか、200万あれば。で、その1、2年でガッて稼げるようになっちゃえば、よくないですか。そう。人生借り取れますよ。人生借り取れる。その1、2年で。
タイトル人生を刈り取るとかにしましょうか。人生を刈り取る方法、人生を刈り取る方法とかにしときましょうか。だって 1,2 年で多分久保さんね、死ぬ気でやったら 1,2 年で20万ぐらい稼げるでしょ。20万稼げるでしょ。久保さんどうすかね、 1,2 年本気で頑張って情報発信頑張って 1,2 年本気で頑張って20ぐらい稼げるでしょ。まあもちろんね、広告収入じゃないですよ。自分で商品作って売るっていうモデルですよ。広告収入はあの単価低いですし、相当アクセス集めないと無理なんで、まあそれは 1,2 年頑張っても YouTuber になれないかもしれないしね。そう、 1,2 年頑張ってもチャンネル登録は10万人とかいかないかもしれないし、でも自分で商品作って売るっていうことであるならば、 1,2 年頑張れば月20ぐらいいけますよ。だって2万円の商品10人に売ればいいんですよ。2万円の商品10人に売ればいいし、もはや20万の商品1人に売ればいいだけなんで、これはね可能なんですよね。そのやり方を勉強してやると、結論ドリアカに入った方がいいんじゃないかなって。ドリアカ、ドリームアカデミアやってますよ。そう、いや僕はね、僕みたいなライフスタイルを送りたいっていう人に入っていただきたいですね。そう、自由に気ままに田舎でなんかやるみたいな。はい、では。